2番鈴村健一くん。健一くん打てる自信ある？当たり前でしょう。今日は車椅子も乗ってませんしね。ラスバンド一冊仕事に聞こえてきましたね。聞こえてきましたね。じゃあ行っちゃうよ。それあ高い、すごい高いんだね。さあ今日が初出場、松原直役鈴村健一、もう一丁いくぜ。そのバッティングに注目です。それあ高い、あっと空振り。鈴さん若干ストレート球高いっすよ。高いね。はい、オーケー。ストライクゾーンいっぱいいっぱい。そうですね、引きつけて打ってもらいたいところですね。はい、とどめだ。あーダメだ。スリーボールの三振。くそー、惜しいです。肉が遠のく。3番2番鈴村健一くん。ちょっとそうですね、唇も震えてる感じですね。鈴さんお願いします。さあ2度目の打席、先ほどは三振に倒れましたが、ここはなんとか繋いでいきたい。こちらもピッチャー交代だ。確実にストレートに入れる、いくぞ。要終身ですね。あれ何やってんだおい、トンボ掛けの邪魔をしないでください。土を芝生に入れないでくださいね。うちの若いやついじめてんじゃないよ。それダメですからね。ダメですよ。試合中ですよ、うん、試合中ですよ。大将それそれ、意外と物当たりがいい。いやいやいや、ちゃんと聞いてくれるんですね。はい、内角低めだ。いやカーブ。すげえ曲がるじゃんカーブ。だってカーブだもん。すげえカーブ曲がるじゃん。だからすげえ曲がるし、うん、すげえ曲がるじゃん。バッティングに集中してください。打てますよ、打て、自分を信じて、餃子だと思って名誉心者ラボコ、餃子が飛んできて。さあ2ストライクからいきます。あーちょっと空振り三振。いいですね、いいスイングだ。いやスイングは東京オールスターズ A 対 B の試合、まずは勝利を収めました B チームの鈴村さん。はい、いやいや、ね、すごい試合になりましたね。すごい試合でしたね。まあ最後は思いの強さが勝ったのかなというところでね、僕は全く活躍していませんが、皆さんにですね、心の支えを与えていたつもりでいます。なので勝ったんだと思います。いやでもこの後もう1試合できるわけですから、そこで、はい、ぜひ鵜久森の力を、はい、見せていただきたいと思います。ただごとじゃないほどみんな肉が食いたい飢えたい男たちなので、はい、おそらく次も勝ってくれると思います。はい、今日はキャプテンとして頑張りたいと思いますので、引き続き応援よろしくお願いします。はい、決勝戦も頑張ってください。はい、長くなってきましたけど、あれはファン増えますね。いや神谷さんの思いが通じましたね。そうですね、そして今おじさんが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 おじさんちょっと酔っ払ってる感じ。申し訳ございません。そうですね、御社の社長でございますね。彼は打ちたいと言っておりました。おい丹波やめえぞこれ。さあ先ほどはさっきはボンタレストッパー。ちょっとちょっとイチャモンつけてます。喋りねえ、なんかやるのやめてくれる。鈴さんボール見てください。はい、鈴村ただはい、ね、ありがとう。これは一塁間抜けた。これはツーベースか。ツーベース。スリーベース2番鈴村健一くん。いやーたっつんこれでスリーベース、ツーベース、スリーベース、ツーベースですよ。すげえ。星稜高校3年生、ね、おヘルメット、社長、社長ヘルメット忘れましたよ。社長もう勝った気でいる。
ちょっと先ほど打って迷ってしまったんでしょうか。青道高校3年生チーム、ピッチャーの交代をお知らせします。ピッチャー代わりまして、クリス、クリス。まさかのキャッチャーがクリス、クリスがピッチャー。肩痛いって言ったのよ。これちっちゃいですね。行きますよ、行くぞ。あ、打った。大丈夫？ダメ大丈夫？痛いそうです。痛い？大丈夫？ごめんね。あ、痛そうだ。すいませんでした。スーさん、あの子のためにもヒット打ちましょう。オッケー。ピッチャー交代です。早いな。もう肩が。青道高校3年生チーム、ピッチャーの交代です。ピッチャークリスに代わりまして、ノブヒコ、ノブヒコ。キャラじゃねえ、もう。僕、岡本ノブヒコが投げるの。キャラじゃねえ、もう。スーさん、お、僕、焼肉大好きなんで、負けたらなんか肉おごってくださいね。やだ。え、とりあえずストレート投げます。ストレート、ああ、すごい。またしてもファール。徐々にタイミング合ってきてますね。スーさん、そうですね、やばいな。ど真ん中ストレートいきますね。かかってこい。駆け引きが、おっと、これもいい当たり。いい、やべえ、1点入った。ヒットです。シングルヒット、なるとシングルヒット。バレない、これでランナー進塁ということになりまして、ノーアウトランナー1、3塁ということになります。すげえ。小野健志。